皆さんこんにちは、整形3000枚ナビちゃんです。はい、本日のテーマは激痛整形です。皆さんは激痛整形と聞くとどんなものを思い浮かべますか？これを聞いてどうせ骨系でしょって思うと思うんですけど、そうではなくて、今回は1、麻酔クリームを塗っても涙が出る、2、痛み止めを飲んでも涙が出る、要はもうこの痛みはどうしようもないっていう、こちら2つの条件を満たしたフル整形3000万円も課金してきた私でも、痛くても極力やりたくないなって思った激痛整形を発表していこうと思います。やばそうな手術でも意外と平気だったよっていうのもお伝えしていくので、ぜひ最後まで見てください。皆さんも激痛整形の体験談とかあればコメントに書いてぜひ共有してください。それでは激痛整形スタートです。まず1つ目、サーモン注射とケナコルト注射。お肌の水分量をアップさせるサーモン注射、あと手術の傷跡のデコボコの膨らみをへこます傷跡注射のケナコルト注射です。で、2つ出しちゃいましたが、この2つが美容整形の注射界で別格にもう一番痛いかなと思います。で、ケナコルト注射は小鼻を小さくする小鼻縮小とか口角を引き上げる口角挙上の傷跡で、今もまあ月に1回もう1年近く通ってるんですけど、冷やしたり麻酔液を混ぜてもらっても私は毎回涙が出ます。で、よく涙袋のヒアルロン酸注射とか、あと輪郭をシュッとさせるエラボトックスとかもなんか痛そうとかって言うんですけど、細い針なら私にとってはあんなのは普通です。なのでこの2つの注射がどれくらい苦痛なのか分かっていただけたらなと思います。で、サーモン注射は私はまあ2回では効果も分からなかったし、もうやらないかなと思います、痛すぎて。で、2個目、ハイフ。ざっくり言うとハイフとは、まあ、顔の奥の筋肉にアプローチして引き上げる効果のある機械なんですけど、これは私の場合骨を移動させるために顔中の骨を分断してバラバラにする両顎手術という小顔になる骨整形をしたので、チタンのピンが顔中に埋め込まれてるんですね、この辺とかに。なので余計になんですけど、レーザーがチタンに反応して骨に染みてすっごい熱いです。で、例えて言うと医療脱毛で VIO の毛を顔面でやられてる感じですね。なんか深い層に効くものなので麻酔クリームは意味がないんですよ。で、私はピンのせいか分かんないんですけど、このように術後結構赤みも出ちゃったのでもうやらないかなと思います。で、そもそもピン入ってたら基本断られるし、もしやってくれるクリニックでも火傷のリスクとかは自己責任だよっていう承諾書を書かされると思います。3つ目、両顎ルフォ。ただの輪郭削りとは別格です。痛み止めが効かない、もうこれで痛さを察してください。生命力を奪われてる感じですね。詳しくはこちらの動画を見てください。で、私の骨削りの整形歴なんですけど、1、頬骨全面削り、2、エラー顎削り、3、エラー顎削りの再手術と頬骨の今度横の削りで、4回目で頬骨とあと両顎っていう4回も骨削ってるんですけど、両顎は本当にレベチで別格でした。で、ここからは、まあ、痛いって聞くけど全然平気だったよって私が思った手術です。1、ポテンツァ。針で穴を開けて毛穴の薬液を入れるダーマペンの効果あるバージョンみたいな感じで、すごい最近出た機械、割と最近出た機械で人気なんですけど、本当に痛すぎて途中でやめる患者さんもいるくらいらしいです。で、私は針の深さマックスでモードも最大にしても平気でした。で、クリニックの先生曰く、普通はまずここまでの設定にできないし、まあ、皆さん喋る余裕もないそうです。で、私はこのポテンツァに関しては全然涙も出ないです。2、鼻の整形で肋軟骨移植。で、鼻の整形で鼻先を伸ばしたい時に耳の軟骨やこの辺の肋骨の骨を採取して使うことがあります。で、肋軟骨の場合、まあ、友達は2日間ぐらい起き上がれなかったそうなんですけど、私は当日から元気に動き回ってました。で、最初の2日間は、まあ、痛み止めがまあ切れたらちょっと痛てって思ったぐらいかなって感じです。はい、以上になります。で、余談なんですけど、私お酒すっごい弱いんですよ。なので麻酔が効きやすいんですね。で、それは麻酔クリームに対してもそうらしいので、
だからポテンツァとかさっきのそのレーザーとかも痛くないのかなって思うんですけど、まあ、あの整形って繰り返してたら痛みの種類ってなんか分かってくるんですよ。なので、あ、今回こっち系の痛さかとかなんか分かってちょっと余裕が出てくるので、なんかそれであんまり痛み感じにくいのかなって思ったりもします。痛みって慣れなのかなと。あと豆知識なんですけど、まあ、今回出してないんですけど、目の整形の時とか痛いと怖いからってなんか力んじゃうと術後あざになりやすいので気をつけてください。で、痛みの感じ方は人それぞれとはいえ、この動画が雑学程度にお役に立てたら嬉しいです。で、 Twitter は毎日更新してるのでフォローお願いします。で、 Twitter では一応個別相談、まあ、個別対応とか受け付けてはいるんですけど、その際はプロフィールの概要欄をよくご覧になってからメッセージを送ってください。で、こちらの動画もいいねと思ったらチャンネル登録、高評価、グッドボタン、なんか今後企画にしてほしいものとか何でもコメントください。見てくださってありがとうございました。またねー。